1、2、3、4。30いった。30だ。30。はい、どうもネギです。本日は、バケットスロッシャーデコを使って、実は、戦ってきました。最初この瞬間の動画撮れなかったんですけども、バケツを振ってみたところ、このギアつけて振ってみたところ、30回振れたので、でかい。30回はでかい。インク切らさないで30回振れるってことなので、今回は、このギアで戦ってきたので、よかったら見てください。はい、間違えしました。富士坪スポーツクラブ縄張りバトルです。よろしくお願いします。ということで、まぁ、ちょっとね、連続撮影とはなってるんですけども、今日は今回は、メイン効率でバシャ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 バケツ。どんくらい触れるんだろう、これ。なんかね、インクが全く切れないの。前に、一回だけ使ったことあるのかな、俺。確か。なんか記憶ちょっとあってさ、全然インク切れないんだよね。後で何回触れるかちょっと見てみます。試し打ちでやっとかないと。敵に絡まれちゃいますからね。来てるよ。はい、削った2発で十分。いっぱい触れるのに2発で十分っていうね。オッケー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 。しつこいよ、俺のこの、パシャパシャバケツは。しつこいよ。敵のね、隠れてそうなとこもね、インク切れないんで、パシャパシャできるんで。まあ、このステージちょっと向いてるかな。結構やりやすい。お、いる。やれる、これ。お、やった。普通に上から、あ、やばい、これやばい。あ、逃げれてない、そこは逃げれないよ。オッケー。危ね。ちょっとノバは危ないので、距離を取りたい。無理しても良くないので、オッケー。バケツってね、意外と長いんだよ。意外と長いエイムを、長い武器だから、どこで当てれるかっていうね。仲間もちょっと前来てくれた。いや、結構グイグイ行くな。いや、もう抜けてくる人倒すか。あ、ナイス。俺必要ない？じゃあ塗ります。じゃあ塗る。あー、これはちょっと行きづらいな。パシャパシャだけしとこう。危ない。前出てこれてないじゃん。ほら、ローラーだから怖いけど。あー、マジか！よ、当たるんだ、今の。まあ、インク後から飛んできた気がする。強かった。味方押さえといてくれ。俺がいない間も、なんとか。あ、ナイス、白菜って言おうとした。来てる。危ない。もう永遠と振り続ける。うれ。あ、ナイス、当たらなかった。ふれ。さあ。はい、ナイス。いけるか？いや、なんか見てる誰か。いけるか、これ。きついか。無理やりだ。やばい。味方危ないぞ、それ行くの。危険だぞ。漏れてる。うえぇ、もう一人。もう一人いるぞ。オッケー。ナイス。あと俺もパシャパシャし続けるので、よっしゃー。もう今日はあれだ。バケツの日だ。洗濯機よりバケツってとこちょっとみんなに見せていきたい。よし。最近洗濯機ばっか使ってたんで、昔ね、ちゃんとバケツ使ってたんですよ。スプラ1の時なんですけど。ありがとうございました。洗濯機の方が当たりやすいんでね。今度洗濯機でもやってみようかな。バケツだけじゃなくて。じゃあ、行きましょう。ステージここいいな。アヒッセン。ちょっとバケツコンビじゃん、俺ら。バケツコンビ。てか、少しさ、回線が良くないですね。最近俺回線良くないんだよね。申し訳ない、一緒に戦ってる人。ただね、俺が回線良くないからかな。海外のサーバー。多分これ。海外勢だぞ。名前がね、英語。しゃ。これ当たってるか自分でもわかんない。とりあえず振ってれば当たるかな、的な。数打ち当たる戦法。くらい。当たんない。
いっぱい触れますからね。インクなくなんないし。ん？あ、これあれか。バブルか。なんか当たってると勘違いして、これバブルや。オッケーオッケー。前には全然来てないね。そして今ね、イカ忍者つけてないから動きづらいんですよ。これ意外とバケツイカ忍者つけるんですけど。お、ナイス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 、それナイス。これ下いない？大丈夫？味方、あ、相打ち、ナイス。あ、やっぱいたわ。やりたい。え、全然当たんない。ナイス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 、これいけるか？あ、ラッキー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 。いやー、敵陣地入りたいけど、行きづらいなそれやれそう。オッケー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 。もう一人もう一人もう一人。ボーム！今やれたね。よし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 。あ、なんか落ちてきた、上から落ちてきた。ちくしょう。まくられるかもな、大丈夫か。そんな濡れるようなステージじゃないから敵陣地塗ると、このゲーム勝ちやすくなるんだけど。敵陣地にね、青いインクを残しておくとね、楽なんですよ。なんだ？あ、ナイス。ちょっと筆がここおるで。ここおるで。それだ。お、意外と長い。オッケー。ボブ危ない。当たってる、削ってる。オッケー。味方か。味方のキルか。まあ、全然オッケー。削ったよ。やれる。これ、インクが切れないけど、ボムが危ない。はい、よし。ん？なんか下から来たぞ。おい、筆さん。待って、敵がいろんなとこから出てくる。危ない。来るな。オッケー。バケツ楽しいな。パシャパシャバケツ。え、なんか煽ってた今。喧嘩しないの、喧嘩。みんな喧嘩しちゃダメよ。OK。多分塗り方。うん。一回も敵陣地入れなかったわ。ありがとうございました。本当ならイカスフィアで入りたいんだけどね。タイミングって難しいよな。ありがとうございました。はい、マッチングしました。チョウザメ造船縄張りバトルよろしくお願いします。ちょっとステージ変わっちゃったんですけども、ぶっちゃけこっちの方が広いし、なんだろう、インク飛ばすなら、インクをいっぱい振るなら、こっちの方がいいかもしれない。なんか歩いてる人いる。何やってるこの人。なんか乗ってる。戦わないから、あ、飛んでった。あのね、自分じゃ動かないタイプですか？でも戦いったな。よかった。変な、戦わないイカじゃなくてよかった。あー、前からボムね。左お風呂、これちょっと厄介なんだよな。高いとこから行くか。上から行こう。で、上からパシャパシャインクを落とすだけでも、すげえ嫌がると思うんだよね。これ下いるね。よいしょー。オッケー。あー、ちょっとこれ危ねえ。あー、くそ！あ、これマルチミサイルか。あ、右側濡れてないからちょっと塗っていきましょう。せっかくメイン効率つけてるので。てかマジでインク切れないでしょ？これをみんなに見せたかった。インクが切れないけど、別に倒せる、たくさん倒せるわけじゃないんだけどさ。それは上手い人に聞いて。バケツで敵を倒す方法は上手い人に聞いてさ。俺は、普通ぐらいなので。普通で。あー、味方大丈夫か？引かれそうなってる。うん、ロボットボブはいないってこと反応してないから、大丈夫。まあ上から打ち下ろしましょう。射程勝ってるのでね。うん、危ないな、でもあれ。風呂が厄介だな。唯一勝ってない風呂の射程。仲間もそこ来ちゃった。ああ、強い。バケツいらないか？あそこ投げた。はい、ローラ。あれ？これでね。あー、オッケー、ナイスナイス。全然当たらなかった。危ねえ。これやれそう。
てか俺だからスプリンクラーで敵倒したぞ。はい。スプリンクラーが地味に当たったな。やばい。危ねえ。ちょっとローラー怖いよ。ローラーが怖い。もう結構敵陣地来たけど、この道を塞ぎたい。あー危ない危ない危ない。一回スペシャル使って。ごめんなさい、壊されました。壊されました。戻ります。危ね。安全なとこ、おっと来てるね。あげたくない、危ない。ここ取ってればさ、ここの、パシャパシャ、本当にメイン効率の力もあるんだけど、このパシャパシャが一番、敵も嫌がるとこ。もう犬一番にマルチミサイルとかボムとか飛んでくるんだけどさ。うん、降りてこないか。ああ、終わった。何も最後できなかった。まあ、でも、抑えるのがね、やっぱ縄張りバトルなの。敵が来れなければ、その分濡れないっていう。ありがとうございました。まあ、いいメイン効率だったんじゃないですかね。